すげえんだぞここがメインストリートか昨日はよく見てなかったけどこの石像は誰だ7つあるけどなんかみんな怖い顔このおばちゃんなんか特に偉そうなんだぞハートの女王知らねえのハートの女王偉い人なのか昔、バラの迷宮に住んでた女王だよ 規律を重んじる厳格な人柄でトランプ兵の行進もバラの花の色も一切乱れを許さないマッドなやつらばっかりの国なのに誰もが彼女には絶対服従なんでかって規律違反は即打ち首だったから怖いんだぞクールじゃん俺は好きだって優しいだけの女王なんてみんな従わないだろ確かに リーダーは強い方がいいんだぞっていうかお前は誰だ俺はエース今日からピカピカの1年生どうぞよろしく俺様はグリム大魔法師になる予定の天才だぞこっちの冴えないのは俺様の子分なんだぞ珍しい響きの名前だな,なあなあエースそれじゃあ あっちの目に傷のあるライオンも有名なやつなのかもちろんこれはサバンナを支配した百獣の王でも生まれながらの王じゃなく綿密に練った策で玉座を手に入れた努力家だ王になった後、嫌われ者のハイエナも差別せず一緒に暮らそうって提案したおお 身分っていうのにとらわれないやつはロックなんだぞ手前のタコ足のおばさんは誰だ深海の洞窟に住む海の魔女不幸せな人魚たちを助けることを生きがいにしてたお代さえ払えば変身願望から恋の悩みまで何でも解決してくれたらしい彼女の手にかかれば叶わない願いはなかったらしいよ まあお代はちょっと高かったって話だけど何でも叶うってんなら当然だよねつまり俺様も大魔法師になればリッチになれるってことかはじゃはじゃこのでかい帽子のおじさんは砂漠の国の魔術師間抜けな王に仕えてた大臣で王子と身分を偽って王女をたぶらかそうとしてたペテン師の正体を見破った切れ者その後 魔法のランプをゲットして世界一の魔術師にまでのし上がったさらにはその力で王の座まで手に入れたんだってほほ <laughs> やっぱ魔法師には人を見る目も必要ってことだなおおこっちの人は美人ださこれは世界一美しいと言われた女王毎日魔法の鏡で世界の美人ランキングをチェックで 自分の順位が1位から落ちそうになったらどんな努力も惜しまずやったって話世界一の美を保つことへの意識の高さっつうの半端ないよねあと毒薬作りの名手でもあったらしいぜき麗れいだけどおっかねえんだぞそう譲れないこだわりがあるのはかっけえじゃんたしかに1本芯が通ってるのはかっけえな向こうの頭が燃えてる男は 見るからに越えんだぞ死者の国の王「地味茂陵がうごめく国を一人で治めてた」って言うから超実力者なのは間違いない怖い顔してるけど押し付けられた嫌な仕事も休まずこなす誠実なやつでケルベロスもヒドラもタイタン族も全部こいつの命令に従って戦ったんだってさふむふむ実力があるのに、えー らななないってのは大事なことなんだぞ最後にこの角が生えてるやつは魔の山に住むいばらの魔女高貴で優雅そして魔法と呪いの腕はこの7人の中でもピカイチ雷雲を操って嵐を起こしたり国中をいばらで覆い尽くしたりとにかく魔法のスケールが超でかい巨大なドラゴンにも変身できたんだってさ おおドラゴン全モンスターの憧れだぞクールだよなどっかのタヌキと違って。